我が博物館が探し求めていたものです。やったー。おびきり美しく珍しい魚、アカナマだ。はい、というわけでアメシコです。今回は夏門における珍しい魚3匹ですね、釣る場所、それから釣り方、それから、まあ、設定も含めてですね、やっていこうかなというふうに思います。はい、というわけでまず設定なんですけども、こちらですね、こちら設定、操作確認というところで、ここで時間の進む速さ、こちらですね、普通あっという間、のんびりとかあるんですけども、のんびりにすることをおすすめします。やっぱり釣りね、時間かかるんで、のんびりにするのをおすすめします。嫌だという方は普通でも大丈夫です。普通でも一応できます。ただおすすめはのんびりですね。あっという間に間違わないようにお願いします。で、設定が整いましたら、次にカニをね、用意しておきましょう。カニなんですが、こちらですね、このサーカスの親のこのチケット売り場のここでですね、この珍品屋の商品を買うで、カニ、10匹セットありますんで、まあ普通に捕まえて調達してもいいです。まあそれはどっちでもいいですが、ここで10匹セット買うと楽なんで、ここでお金の余裕ある方はですね、買うといいかなと思います。もうね、50匹ぐらい持っておいた方がいいかなと思います。最低でもですね、100匹ぐらい持っておくと、まあ気にしなくていいので気持ち的に楽です。じゃ、これで準備が整いましたと。で、そもそもなんでその珍しい魚3匹捕まえる必要があるのかというところでちょっと話やっていこうかなと思うんですが、まずですね、珍しい魚3匹捕まえることによるメリットは、ステッカーが1匹捕まえるたびに、で博物館に寄贈するたびにもらえます。なんで合計で3つですね、ステッカーを一気に増やすことができます。で、次にお金もらえます。魚を1匹納品するたびに2000円もらえます。最初の1匹と、次の2匹は、2000円ですね。で、最後の3匹を納めた時にボーナスとしまして、一気に1万円。ですんで、3匹全部納めると1万4000円。大金ですね、小学生からしたら。入手することできますんで、ぜひですね、ゲーム内1日あれば、3匹とも頑張ればですね、全然釣れますんで、今から紹介する場所ですね。で、釣りしていただくことをお勧めします。という感じで早速行きましょう。はい、というわけでまず珍しい魚1匹目は100センチ以上のブリですね。ブリはブリで、まあ釣ったことある人いると思うんですけども、まあその中でもですね、100センチを超える超大きなブリ、これが珍しい魚1匹目になります。で、場所はですね、こちらになりまして、鳥居島になるんですが、この鳥居島を目の前に、見た時、あの陸側を背にした時に、こう左側の、で鳥居島の、まあ、堤防があったりするんですけども、まあ、そちらの方になります。位置はこちらですね。はい、この場所になります。で、そこからなんかちょっと大きめの岩が見えるスポットがあるんですけども、そこから釣りをすると巨大なブリが釣れます。で、さらにブリはですね、今回ご紹介させていただく珍しい魚3匹の中で最も釣りやすいかなと思います。正直ここ以外でも釣れる場所があるんですが、まあ、ここが一番分かりやすいかなと思います。で、ブリはですね、特にこの見ていただいて分かるように、その魚影がですね、すごくはっきりと分かります。もうこの上から陸から見て、ちょっとこう明らかに大きい魚の影が見えたりするので、まあそこを狙っていくわけなんですけども、で、餌ですね、餌はカニですね。カニで投げ釣りです。カニで投げ釣りすると、まあ今回の、このブリですね、釣ることができるんですが、さあどうでしょうか。こんな感じで、まあ明らか大きいですよね。ブリはブリっぽいですね。あとはまあそのサイズ感というところなんですけども、どうかな。あ、いきなり来ましたね、ブリ100センチ。というわけでこれでもう条件達成なんですね。簡単ですね。ブリ自体はね、結構至る所で釣れたりするんで、逆に変なところにこだわっちゃって、いつまでたってもね、100センチ以上のブリ釣れないみたいな方もいると思うんですが、この鳥居島のこの場所ですね、こちら、ここでやっていただくと100センチ以上のブリ簡単に釣れますんで、ここね、本当にね、分かりやすいですし、おすすめです。はい、じゃあ次行きましょう。次はですね、アカナマダという魚を釣っていきたいと思うんですが、こちらは先ほどのブリと違って、まあそのサイズ感は関係なくですね、種別そのもの、その魚の種類ですね、そのものが珍しい魚という風になってまして、で、場所がこれさっきと同じですね、そのまま鳥居島なんですけども、反対側に位置します。この場所ですね、なんかこの座敷わらしのいるところとかですね、この向きになりまして、ちょうどね、こういうなんか岩の2つのこの岩の見える場所ですね。ここで投げ釣りします。で、
投げ釣りするんですが、まあ一緒ですね。これ今回紹介させていただく珍しい魚3つともですね、投げ釣りの餌カニ、これでお願いします。最後に紹介するのだけは、まあ投げ釣りじゃなくても釣れるという情報もあるんですけど、僕の体感ね、投げ釣りの方がね多分いい、うん、と思います。はい。で、まあタコが釣れたり、あとねタチウオとかもね釣れる場所なんですね。基本的にタチウオが釣れるところだと低確率で釣れる魚みたいなんですけども、ここね僕生放送でも赤ナマダ釣ってますし、ここ間違いないかなと思いますね。ここがね多分一番いいと思います。うん。本来は赤ナマダが一番難しいらしいんですけども、この場所知ってさえいれば赤ナマダそんなに難しくないので。で、この場所ちなみにね、ブリも釣れるんですよ。100センチ以上、あ、来た来た、ほらほらこんな感じで、ブリもね明らかにね釣られ上がる前の姿おかしいだろって感じなんですけど、で119センチ、さっきよりでかいし、うん、ここもだから赤ナマダ狙いでやってたら、もしかしたらその前に自然とね100センチ以上のブリ来る可能性あるんで、最初からこっちでやるのもまあないなきにしもあらずですね。ただ、さっきの場所、ブリのね場所おすすめした理由の一つに、魚影がはっきり見えるっていうのがあって、その魚の影ですねがはっきり見えるっていうのがあるんで、まあ狙いやすいですよね。そこに向かって、投げればいいの で、ここはねちょっと影自体は見にくいんですけども、あの後ろにあるこの2つの縦長の岩ですねに向かってカニを投げていれば、まあいずれね来ます。で、でかいんで、どれもあの来るときはこの主人公のこのサトルくんのね、よいしょよいしょよいしょみたいな、こう3回くらいこう最後こう釣り上げるためにこう結構踏ん張るというか、あのリアクションが入りますんで、まあそれでも判断つくかなと。だからこれどうかな、そろそろ来たんじゃないかな。これどう、来たっぽくない、あ、で全然違うわ、あこいつまたブリですねこの上がってくる間際のねブリの動きね、明らかにおかしいんですよね。まあ、98センチ今回はちょっとね100いかなかったですけど、まあこんな感じでここでね普通にブリ釣れますんで、まあ、鳥島結構いいですね。さあこれはどう、結構ね、あ、タチウオか、タチウオとねこの上がってくる前に見えるこのフォルムがね若干似た魚なんで、ちょっとねタチウオと勘違い、あ来たかな、あなんだタチウオかみたいな割とあるんですけども、まあここでね根気よく続けてればあの来ます。てか意外とね、あの1日あればゲーム内ね、ゲーム内1日あれば来ますんで、さあどう、今度こそこれ来たんちゃう、これこれは来たっしょ、あ来ましたね、来ましたね、赤ナマダ、この魚ですね。まあ大きさは何でもいいので、これがまあ本来はね一番珍しい魚らしいんですけども、この場所ですね、ここ鳥居島のここで釣っていただければこんな感じでね赤ナマダ無事釣り上げることできますんで、ここがね一番安定してると思いますんで、ぜひ皆さんこの場所ですね、この2つの縦長の岩の見える場所やってみてください。というわけでラスト1匹珍しい魚いきましょう。はい、というわけでラスト1匹の魚はですねホウボウになります。で、ホウボウはホウボウでもブリと同じですね、大きさ指定がありまして、50センチ以上のホウボウを釣り上げないとダメです。で、ホウボウ自体は、まあ、ブリよりももっとね、どこででも釣れるというか、まあ、釣ったことある人多いと思うんですけども、ちょっとねこの50センチ以上っていうのがなかなか難しいところありまして、場所が、今回ですねホウボウを釣るためにいろいろ回って試してみましたけども、ここですね、この場所、はい、隣町浜のこの一番隅っこのところで、なんかちょっとこう岩になんか草みたいなの生えてるようなこのポイントで、あの外側というか、これ以上泳いで外に行けませんよみたいなところに向かって投げ釣りすると、で、あの岩とかね、その岩らへんに向かってこう投げたりすると来ます。はい。で、もちろん餌はカニで投げ釣りですね。で、ホウボウはね先ほどその2匹鳥居島で釣ったんですけども、ホウボウもねいけるんじゃないかなと思ってめっちゃ時間かけてやったんですけど無理でした。はい、はっきり言って無理でした。うん、ギリギリね40センチぐらいまではね結構釣れるんですけど、50センチがなかなか釣れなくてね。うん。で、それ以外のホウボウ釣れるところって言ったらもうね、いろいろあるんですよ。あの、沈没船とか、まあ、堤防とかね、いっぱいあるんですけど、だいたいね、2、30センチぐらいのやつしか来なくて、で、本当にね、でかいホウボウは、ここかな、というところで、もちろんこれね、僕今動画撮ってますけども、それ以外のタイミングでも、
ほぼ50センチはここでしか釣ってないです。なんで、まあ、ここをね、一番おすすめします。はい。この場所ですね。はい。で、この向きですね。これをね、やっていただければ、まあ、来ると思います。で、一番ね、なんやかんやね、一番難易度高いので、根気強くやることが大事かなと思います。時間もったいないっていう人は、あ、これ来たんじゃない？あ、来た。あ、53センチ、来ましたね。というわけで、ホウボウも50センチ以上釣れました。で、話戻るんですけども、時間もったいないっていう方は、設定でね、時間伸ばすのはもちろんそうですけども、セーブロード、これね、やっていただくのも、まあ、ありかなと思います。それぐらいね、結構根気強くやらないといけないんで。という感じで、3匹目の珍しい魚ですね。ホウボウ50センチ、釣れました。はい、というわけで今回の動画簡単でしたけども以上です。3つの場所ね、結構ね、調べてもね、場所分かりづらいっていう方多かったと思うんですが、この動画見ていただければね、さすがに誰でもいけるかなと。時間ゆっくりにしていただくと1日で3匹とも釣ることもできますんで、やってみてください。今回の動画役に立った面白かったという方はぜひ、高評価、それからチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。アメシコでした。バイバイ。